癒しの力よ。闇を照らす聖なる力よ。かの者に力を。かの者に力を。かの者に力を。
我が将かの者に力を。たぎってきたぜ。かの者に風のごとき軽さを。どうしても無駄だ。かの者に力を。強くなったことを実感するな。かの者に力を。かの者に力を。かの者たちを癒したまえ。力がみなぎってくるみたい。ここまでやるとはな。さすがだ。城の中を調べてくれ。王子、
テイラー。みすみす生き恥をさらしてしまった。いや、そんなことはな。レディン様。ジェシカ。それどころではありません。あの剣は、持つ者、強大すぎる力をなんということだ。邪悪の復活は、さっさとラングリッサーを取り返し。ディゴスはこのことを知って、おそらく知らないでしょう。まずいぞ。それほど強力な剣。じゃあ、他の、至急ダルシスへ遠征、父上。見ていてください。大変です。アンゼル。敵に先手を打たれたか。直ちにアンゼルの砦に向かうぞ。私が一番活躍したんですか？城を取り戻し、幽閉されていたジェシカとテイラーの救出に成功したものの、